の神。証明よ偉大なその名前、すべてのものは主を崇めたたえる。主は彼らの咎許し、その罪を消し去る。偉大な主こそが救いの神。主は太陽を与え、真昼の光とし、星の軌道を定められた方。主は海をかきたて、波を轟かす。その名前は万軍の主、救いの神。主を褒めよ偉大なその名前、すべてのものは主を崇めたたえる。主を褒めよ偉大なその名前、すべてのものは主を崇めたたえる。主を褒めよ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 。Rejoice, rejoice, rejoice 心から歌おう Rejoice, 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 rejoice 心から歌おう。愛されている喜びと生かされている感謝を、心の罪さえも洗い清める十字架の愛を。Rejoice, rejoice, rejoice 心から歌おう。 Rejoice, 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 rejoice 心から歌おう。許されている許されている喜びと人を愛する祝福、私といつまでも共におられる救い主イエスを。 Rejoice, rejoice, rejoice 心から歌おう。 Rejoice, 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 rejoice 心から歌おう。心から心から
ハレルヤ。おはようございます。おはようございます。ですね、今日はちょっとつい最近僕が体験した神様のなんて言いますかね、技というか、今までいろんなメッセンジャーの方が来られてすごい証しをされて、自分の体を通して神様が働かれた証とかを聞いた時にすごいなって思う反面、それはこの人だから起こったんだなっていう気持ちがね多少あったんですけど、つい最近それを体験することになってしまいまして、僕今深夜の配送の仕事をしてるんですけど、トラックでこう幹線道路を走ってたんですね。そしてこう中央分離帯寄りというか道の中央部分を走ってた時にですね、前からなんか点滅しながらちっちゃい光が来るのが見えたんですね。明らかにこれはおかしいなと思って、でちょうど僕のトラックって保冷車なので後ろはバックモニターで見るんですけど、僕の後ろにはもうなんかピタピタにワゴン車がついてきてて、そんなに急ぐんならこっちから抜いていってくれたらいいのになって思いながらチラチラそれを見てた瞬間に前からピカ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 って、最近の自転車ってライトがピカピカするんですね。なんかねピカピカしながらこうフラフラしながら前から来てるんですね。でこれは大変だと思ってハンドルで避けようって思ったんですけど、その瞬間にもうなんか声だったのか思いだったのか、ハンドル切ってはいけませんって思った瞬間に手がですねもうハザードランプのところのスイッチを押してたんですね。で足はもうブレーキをゆっくり踏んでいて、ハザードランプをつけながらゆっくりスピードを落としたので、後ろの車は僕の車を追い越していったんですね。でこう近づいていったらおじいさんがってすまんなみたいな感じでおじいさんがこう来てたんですね。でもうそれをやり過ごした時はその瞬間っていうのはもう勘弁してくれよって独り言で言ったんですけど、その言った次の瞬間に守られたなって思ったんですね。もちろん僕はそのまま気づいてたので僕は避けることはできたんですけど、後ろの車も僕の後ろにぴったりついてたので多分ね先を急いではったと思うんで、僕が避けた途端にこれはよしと思ってそのままアクセルを踏まれたと思うんですね。でもしそうなってたらもうとんでもないことになってたなと思った瞬間にすごく神様素晴らしいなっていう気持ちが溢れてきました。もうその時の動作っていうのはもう自分じゃなかったんですね。自分はもうハンドル受けよう、もうなんなよと思ってハンドル受けようと思ったのがそうじゃなくて、本当に神様が最善の方法で回避するということをしてくださったんだなと思った時に本当に感謝の気持ちが溢れてきました。こういうことなのかなって本当に体験して今も生きて働かれる神様の力っていうのをちょっと体験してびっくりしました。本当に神様は最善をしてくださるんだなということを、本当に体験することができて感謝です。今日もその素晴らしい神様を共に礼拝していきたいと思います。我が魂よ、主を褒めたたえよ。私のうちにあるすべてのものよ、聖なる皆を褒めたたえよ。アメン。ハレルヤ。愛する天のお父様、あなたの素晴らしい皆をたたえます。主を感謝します。今日この新しい朝、私たちをこのところに集めてくださって、あなたを礼拝するこの恵みを感謝します。今からの時、あなたを褒めたたえ、またあなたが今日語ってくださるその御言葉に耳を傾けます。どうか私たちが本当にそれをしっかりと受け止めることができるように助け、整え、導いてください。すべてを感謝し、愛する主イエス・キリストのお名前によってお祈りします。アーメン。それでは神様を褒めたたえていきましょう。
主の光は闇を砕き、主の恵みは雨のように歌え、悲しみはダンスに踊れ、主の御前で歌え、喜びの賛美を叫べ、主の御前で。それではお互いに挨拶を交わしましょう。主の御腕で引き上げられ、賛美心に満ち溢れる。歌え、悲しみはダンスに踊れ、主の御前で歌え、喜びの賛美を叫べ。
感謝します。ハレルヤ、イエス様、あなたの流された血、裂かれた肉を覚え、今から聖餐に預からとしております。私たちの身代わりとなってくださったイエス様、本当に感謝します。記念として行いなさい。私たちがこのパンと杯をいただくたびに、あなたのその素晴らしい愛をさらに覚え、本当に感謝するものでありますように。また捧げられる一人一人のその経済をも祝福し、30倍、60倍、100倍の実を結んでいくことができるように、どうぞ祝福してください。私たちの献身の印としてお捧げいたします。私たちは今、主イエスキリストの定められた聖餐に預かろうとしています。主は私たちの罪のために十字架にかかり、その死によって世をあがない、私たちを招いて、ただ恵みによって神の子とし、永遠の命を約束されました。その計ることのできない愛と恵みとを世々にわたって記念するために、主は聖餐を制定されました。ふさわしくないままで主のパンを食べ、その杯を飲むことのないように、自分をよく確かめて聖餐に預かりましょう。キリストの体と血に預かるとき、キリストは私たちのうちに親しく望んでおられます。またこの恵みの印は私たちすべてを主において一つにします。今、聖霊なる神に支えられて、この聖餐に預かり、ひたすら主に仕え、その戒めを守り、互いに愛し合いながら、再び主が来られる日を待ち望みたいと思います。イエス様の名前によってお祈りします。アメン。今主よ、十字架の前に私は進み、今主よ、私のすべてを御手に委ねます。なんという愛でしょう。この心は震える。あなたの愛を運ぶため用いてください。今主よ、十字架の前に私は進み、今主よ、私のすべてを御手に委ねます。なんという愛
いでしょう。この心は震える。あなたの愛を運ぶため用いてください。なんという愛でしょう。なんという愛でしょう。この心は震える。あなたの愛を運ぶため用いてください。それでは、証の時を持ちたいと思います。今日の証者は弘中清子姉妹、お願いします。すいません、バタバタしてしまいました。ちょっと緊張してるんで、申し訳ない、すいません。ハレルヤ、おはようございます。素晴らしいイエス様のお名前を賛美します。はじめに私のためにお祈りいただいた皆様に改めて感謝いたします。3年9ヶ月前ですが、がんであることを宣告されて以来、抗がん剤治療、手術を繰り返していましたが、今は3ヶ月ごとの CT とペット検査をして経過を見ていただいています。私がこうして生きていること自体が不思議で、主は癒し主。皆様のお祈りに応え、主が私を癒してくださいました。ありがとうございました。まだ5年は見ていかないといけませんが、守られるようにお祈りいただけたら幸いです。あと、病気になって身に染みて分かったことがたくさんありますが、特に美味しくご飯がいただけるということは本当幸せなんだなと思っています。ところで今年の御言葉は、主の素晴らしさを味わい、これを見つめようということで、早速私の救われた証ができるという、素晴らしい特権に預かれて感謝です。話は横道にそれますが、最近私はどうも老眼が入ってきたらしくて、使い慣れた聖書が読みにくくて、12月に一回り大きめの聖書に変えたんですね。で、使い慣れた聖書はよく知られている御言葉、どのあたりにあるのかを感覚的になんとなく、覚えてるんですけれどもね、だからなかなか手放せないんですが、大きい聖書に取り替えたんで、もうその感覚は使えないんです。でも逆に初めて聖書を読むつもりで、読めるんだなっていうふうに思っています。そんな中で聖書通読表が渡されて、聖書を読み、味わい、実行し、また証ししましょうと励まされて、主が3度のご飯もいいけども、ちゃんと聖書を読みなさいよって言っておられるようです。さて、その聖書なんですが、私が初めて手にしたのは中学生の時でした。当時、私は不登校で、結局、中学1年生の3学期から2年生の終業式まで学校へ行くことできなかったんですね。そして、何のために勉強してるんだろう。なぜ生きてるんだろう。なぜ私はここに生きていなきゃいけないんだろうと思っていました。
でも私に生きる意味を教えてくれる人はありませんでした。悩む私を見かねて、お寺の住職であった父が新約聖書をくれました。まあちょっとなんでって思うかもしれませんが、ちょっといろいろ事情があって、父は若い時に聖書を読んで、また教会にも行ってたことがあるんですが、結局お寺を継ぐことにしたそうです。で、父の聖書を読みまして、マタイの福音書を開いたわけですけれども、ご存知の通り系図はカタカナばかりで、結局読むのをやめてしまいました。なんでこれが世界のベストセラーなんだろうって全然わかりませんでした。ところが母の方が聖書を読んで、5000人の給食の物語や病人が癒される話などを教えてくれたんです。お父さんもお母さんもどうしてキリスト教を進めるんだろうって不思議に思いながらもう一度読み返しました。そしてこのマタイの福音書を通して私は救いへと導かれたんです。一章、アブラハムの子孫の系図。二章、イエスの誕生の物語。三章、バプテスマのヨハネ荒野の試み。そして五章、そこでイエス様の言葉に目が止まりました。心の貧しい者は幸いです。天の御国はその人のものだからです。悲しむ者は幸いです。その人は慰められるからです。心に渇きを覚え、悲しみでいっぱいだった私は、ここに答えがあるような気がしました。7章に入り、求めなさい、そうすれば与えられます。探しなさい、そうすれば見つかります。叩きなさい、そうすれば開かれます。求めたら何か与えられるかも。そんな希望を感じました。11章。すべて疲れた人を重荷を負っている人は私のところに来なさい。私があなた方を休ませてあげます。これだ。よくわからないけれども、とにかく信じてみよう。何も起こらなくても損はない。そう思って目を閉じて祈ってみることにしました。するとその最中に今まで背中にのしかかってきた重たいものが後ろに転がり落ちるのを感じました。生きる辛さで重たかった心が軽くなったのです。ああ、イエス様のところに行ったらいいんだと分かりました。それから何日もかけてさらに聖書を読み進めていきました。やがてマタイの福音書の終わり、イエス様が十字架の上で語られた御言葉に行き当たってハッとしました。エリエリレマサバクタニ。不思議なことですが、これは父から教えられた言葉だったのです。私がまだ小学生の頃、父がなぜだかキリスト教の話をして、イエスという方が十字架につけられた。この方は悪いことは何一つしたことがなかった。にもかかわらず十字架にかけられて殺された。十字架上でエリエリレマサバクタニ、我が神我が神、どうして私をお見捨てになったのですかと叫ばれたというのです。この時父は両手を広げ、エリエリレマサバクタニと言ってしばらく沈黙していました。そしてそれを見ている私は言いようもない深い絶望のような悲しみを感じました。私はこのことをすっかり忘れていたのですが、数年後自分でマタイの福音書を読んだ時に父が言っていたこの御言葉を発見したのです。私は驚き恐れました。
聖書を読む以前に実は父からイエス様の十字架の言葉を聞いていたのです。そしてなぜこの方が殺されなければならなかったのかという疑問が解けました。罪のないイエス様が十字架にかけられたのは、私の身代わりに罰を受けるためであったということです。また今わかることは、父はイエスは死んだということを知っていましたが、イエスは復活したということを知らなかったのです。イエス様は全く正しい方であられたのに、十字架にかけられて死に葬られました。しかし3日目によみがえられ、今も生きておられます。イエス様を信じる者はこの方と共にあり、この方の新しい命に生かされています。イエス様に出会えてよかったなと思います。あれからずっとイエス様は嬉しい時も辛い時も、私が気づいている時もいない時も、いつも一緒にいて私の罪を許してくださいました。このように両親がイエス様のことを伝えてくれました。そうであるなら、イエス様に救っていただいた私はなおさらイエス様のお言葉を家族や友達に伝えることが使命だと思います。今後主はどれだけ私に地上の命をくださっているか分かりませんが、与えられた命の分、イエス様について従っていきたいです。最後に御言葉をお読みして終わります。あなた方が新しく生まれたのは、朽ちる種からではなく、朽ちない種からであり、生けるいつまでも変わることのない神の言葉によるのです。ありがとうございました。素晴らしいお証を感謝します。お父さんから福音を、住職のね、お父さんから福音を聞いた。仕事は住職なんですけど、信仰はあるっていうことでしょうかね。多分お父さんは葛藤してると思います。本当に今日語ること、内容もね、そんなことを語りたいと思います。まさしくね、ぴったりなお証しをしていただいて、本当に感謝します。今日のメッセージは、主の素晴らしさを味わう第2弾です。前回は主の素晴らしさを味わうっていう第1弾だったんですが、主は素晴らしいお方ですので、この第2弾、第3弾、第4弾って続いていくかと思うんですけど、先週のメッセージでは種まきの例え、皆さん覚えてますか？良い地にまかれた種は良い実を結んで、良い、30倍、60倍、100倍の実を結ぶことをお伝えしましたが、今週1週間どうだったでしょうか？通読はできてますか？という人と、ね、結構今日もね、通読しだしたら、その習慣になってきてね、読めるようになりましたっていう声も聞くことができました。デボーションとかはどうでしょうかね。ね、何か先週は素晴らしさを体験できたでしょうか？今度、証が、あと3人ほどで終わるので、今度はその素晴らしさの証をね、今度は皆さんにぜひ、今度は手を挙げていただいたり、前もっていただいてね、誰々って決めないんですけど、そういう時間も取りたいなと思います。主の素晴らしさを味わいましょうと言って、昨日、先週はその礼拝を終わりました。そしたら、なんと主はすぐにその素晴らしさを
与えてくださいました。今、後ろに座っている北原君、先週初めて教会に来られたんですが、イエス様を信じ救われました。ね。ハレルヤ。今日もね、本当に、仕事で忙しい中、時間を割いて来てくださった、本当に感謝します。主は素晴らしいお方ですよね。すぐにその素晴らしさを喜ぶことができる。本当に感謝します。後でまたご報告はあると思うんですが、茨城陽一郎さん、牧子さん、久しぶりに今日は本当に共に礼拝できることを嬉しく思います。辻真一さん、恵子さん、本当に何年かぶりですね。本当にようこそいらっしゃいまお越しくださいました。クリスチャンの友人で、ね、和歌山に住んでいます。と久しぶりに、脇田美玲さん、ね、久しぶりに今日お顔を見ることができました。感謝します。あと他にないですね。私、言われてないって後でないと思うんですけど。姉妹、名前忘れた。西野姉妹、久しぶりですね。本当に今日さっきお会いして、何年ぶりでしょうかね。元気な姿を見れて本当に嬉しく思います。本当に共にね、素晴らしいイエス様のお言葉、今日も共に聞いていきましょう。私が語ってるんじゃないんですよ。何度も言いますけど、神様がね、語ってることを聞いてくださいね。私は本当にこのスピーカーなんですからね。はい。分かってるよってね。はい。今日の箇所を読んでいきます。ガラテヤ書5章16節から22節です。次行ってください。はい。はい、次。はい、次。次。次。お読みします。私は言います。御霊によって歩みなさい。そうすれば、決して肉の欲望を満足させるようなことはありません。なぜなら、肉の願うことは御霊に逆らい、御霊は肉に逆らうからです。この二つは互いに対立していて、そのためあなた方は自分のしたいと思うことをすることができないのです。しかし、御霊によって導かれるなら、あなた方は律法の下にはいません。肉の行いは明白であって、次のようなものです。不貧困、汚れ、公職、偶像礼拝、魔術、敵意、争い、そねみ、憤り、党派心、分裂、分派、妬み、酩酊、遊興、そういった類のものです。前にもあらかじめ言ったように、私は今もあなた方にあらかじめ言っておきます。こんなことをしている者たちが神の国を相続することはありません。しかし、御霊の実は愛、喜び、平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、自制です。このようなものを禁ずる律法はありません。キリストイエスにつく者は自分の肉を様々な情欲や欲望とともに十字架につけてしまったのです。もし私たちが御霊によって生きるのなら、御霊に導かれて進もうではありませんか。今日のメッセージの題は、共に歩む素晴らしさと題して、話したいと思います。今日のメッセージの目的です。最初に戻ってもらっていいですか。今日のメッセージの目的は、御霊の実、愛に始まり、実を結ぶ。御霊に生きて、御霊と歩む。これも短歌になってます。わかりやすいですね。本当に今日のメッセージはまとめるとこうなります。五七五七七なってるんですよ。いつも考えるの大変なんですけど。わかりやすいですよね。今日の本当にメッセージはこんな感じですってことです。はい。今日の箇所は、御霊の実を結び、御霊によって生きる、導かれる箇所です。では、どうしたらそういう実を結んで導かれるかを見ていきましょう。また、今日の箇所で自分自身をまた再確認していただけたら、本当に幸いだと思います。
共に歩む素晴らしさの第一番目、それは御霊によって歩むということです。御霊、もしくは聖霊という呼び方、どちらでも呼ばれますが、今日は御霊って書いてありますので、御霊でずっと読んでいきます。天地創造の始め、創世記を見ると、神の霊が水の上を動いていたとあります。その時から神の御霊は働いておられました。新約の時代、イエス様が十字架にかかられて、死んで葬られて3日目によみがえり、天に昇り、聖霊となって私たちに今注がれています。本当にそれを感謝したいと思います。その聖霊の働き、御霊の働きがヨハネの福音書を見ると分かりやすく書いてあります。私は父にお願いします。そうすれば父はもう一人の助け主をあなた方にお与えになります。その助け主がいつまでもあなた方と共におられるためです。26節、あなた方にすべてのことを教え
主イエスその皆は輝く栄光と力。主イエスキリスト生ける神の御子。ハレルヤ我が神。ハレルヤ我が主。褒めたたえる十字架の御業を栄光あれ主イエスに栄光あれ栄光あれ主イエスに。祝祷いたします。イエス・キリストのあふれるほどの恵み、父なる神の尽きない愛、聖霊様の親しい交わり、助けがあなた方一同の上に今よりとこしえまでありますように。どうぞお座りください。